お届けしてまいります。司会を務めます笠原美香です。よろしくお願いします。 2,3 年前までピンクでうろうろしてたやつです。よろしくお願いします。はい、それではですね、早速、ゲストドライバーのお二人をお呼びしたいと思います。皆さん拍手でお迎えください。どうもスノコチームルマンカーナンバー7アーテムマルケロフ選手、そして TCS 中島レーシングカーナンバー65牧野忠介選手です。よろしくお願いします。そして、通訳は伊藤ソニアさんです。お願いします。はい、ちょっとね、なんか元気がない感じがしますけどね、まあ予選をね見てた方はね、それもそうかなと思うかなと思うんですけど、まあね、そんな感じをこうね飛ばして、ちょっとね明るくトークショーの方を進めていければと思います。 まずですね、早速、お二人からですね、まあ、ちょっと集まっていただいたお客様に一言ずついただいてもよろしいでしょうか。I'm glad you're sitting here and watching our press, talk show, and I'm glad you like the Super Formula and watching our race, and thanks for coming. いや、まずはね、あの皆さんが今日こうやって集まっていただいたということは僕にとってはすごい嬉しいことであって、また SF スーパーフォーミュラをすごい応援してくださっているということは本当に感謝しているので、あのこの場を借りて本当いつも来てくれてありがとうございますと、はい、ありがとうございます。じゃあ牧野選手も一言お願いします。ちょっと千代さんと水村さん声でかくないですか。ちょっとスピーカーじゃあちょっと接着してもらってね。そうですね、あれがちょっとうるさすぎて、はいはいはい、あんま聞こえないですけど、はい、まあ、じゃあそれに負けないぐらいの大きな声でお願いします。出せると思いますみんな結果知ってますよ。一旦出してみましょう。そしたらいや、もう結構今限界なんですよ。限界ですよね、はい、そうですよね、まあ、まあ、せっかくあの集まっていただいたファンの皆さんに、ね、はい、まあ、今日なんとか天気が持ったのか持ってないのかよくわかんないですけど、ドライで、できて、まあ、皆さん見に来ていただいてありがとうございます。ちょっと僕喋れる方だと思ってたんですけど、ね、なんか今日滑舌が悪そうですね。ちょっと先行きが不安です。ちょっとね、はい、Come on. いや頑張って頑張って、どうして乗ってくださいとはい、ちょっと、ね、まあ、いつもとね雰囲気と違う感じでねお届けしちゃう感じですかね。あ、静かになりましたね。あ、お望み通りです。多分聞こえたんじゃないですか、はい、聞こえたみたいですね、はい、ということで、まあね、レースのことをね、まあ、話さないで面白い話だけで終わらせたいんですけども、そうもいかないので、まあ、ちょっとねレースの話、予選が終わりまして、まあ、まずね、牧野選手 Q3 ですね、ちょっといろいろあったと思うんですけど、私の口からは聞けないので、まあ、皆さんの声私は言ってない、私は聞いてない、皆さんの声なんかありました？いやーね、ね。Everything is on the plan. No. もう全部計画通りだったんだよね。いや、まあ赤で来てて、まあ良かったと思うんですけど、まあちょっとカムイさんに僕が追いついちゃって、僕アタック行ってて、あの馬乗せコーナーの手前で追いついちゃって。だから僕だけ一人トップスピード速かったのはバリバリスリップ入ってたからなんですけど、ちょっと近すぎて SP 入った時にもうダウンフォースが抜けちゃって、それでもうその時点でほぼコントロール失ってて、車横向いて気づいたらアレックスがいたみたいな感じだったんで、まあ、ちょっと正直どうすることもできなかったかなっていうのが正直なところです。はい、まあやっとですね、決勝のグリッドの方が正式が出たそうなので、まあ、決勝の方はね明日がレースですので、ぜひまたスピーカーの音量が上がっていますけども、あれちょっと大きすぎません？あのスピーカーちょっと言っときますね、ちっちゃくしといて、お願いします、言っといてください、はい、まあ、明日決勝レースなんで、まあ、ちょっとファンの皆さんは巻き返し期待してると思うんで頑張ってください。はい、で、マルケロ選手ですね、まあ、予選なかなかはい、厳しい展開だったんじゃないかなと思うんですけども、 Like all other tracks, yeah, it was a bit tough. We'd be struggling with defining the setup on the car and I don't know, maybe a bit learning the tracks, but I don't know, so we'd be struggling now, but we're looking for the future and hopefully in the Fuji we and
the race tomorrow we're gonna show some results, some better results. まあやっぱりですね、あの初めてのレーシングトラックでやっぱセットアップ、合うセットアップになかなか恵まれなくて、で僕にとってもこのトラックに慣れていないというところもあって、まあここまで来てるわけですけれども、全部初めてのトラックだったんで、やっぱり慣れにちょっと苦戦しているところもあるんですけれども、ただまあ今、まあ、1年間をかけてですね、まあ、次は富士が来たりするんですが、まあ、その頃にはもう少し慣れてるといいなとも思っているし、あの頑張って、そして明日のレースはね、あのまあ今日以上なあのベストを尽くしていい結果が出せたらなともちろん思っておりますね、はい、なんかこう F2 でこう戦ってる姿を見ていて、まあ、常にやっぱトップにいるイメージがあるので、もう早くね本気出してもらっていいんですよ。I'm trying to keep strong inside as well. そう、やっぱり心もね、折れないようにね、今一生懸命頑張ってるんだ。はい、ということで、まあ、まだね、ちょうど次で真ん中ぐらいですかね。なので後半戦でちょっと期待したいなと思います。頑張ってください。はい。そう、はい、僕もね、いや、まあここだけの話、頑張りますと。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そして、まあ、なんといってもこのお二人といえば、まあ、昨年 F2 でね、まあ、同じチームメートだったわけですよね。こうやってやっぱチームメートで、まあ、さらにこう今回日本でまたこう同じなんだろうカテゴリーで戦うっていうのは想像というかしてましたか？僕は全くしてなかったです。でもなんかちらっと去年の途中から来年スーパーフォーミュラ乗ろうかなぐらいのあれがちょっと聞こえてたんで、ちょっとマルケルがシート探してるみたいな。だからで僕もなんか来年スーパーフォーミュラみたいな話があったんで、あれこれもしかしたら一緒にレースするのかなとはちょっとだけ思ってました。じゃあ本当にみんなそうなったんで、はいはいはい、びっくりです。お、来たかみたいな感じで、はい、アルカエロフ選手はそのスーパーフォーミュラにどういう経緯で参戦することになったんですか？I've been working with the Renault at the same time when I was been driving Formula 2, and the Renault was just pushing me to here, and at the end of the season we just decided to go to the Super Formula, and then at the end of the season I just knew I'd be driving with the Makina son. And so I'm pretty happy to be here, and hopefully the result will be come up, and I'll be fighting with this guy as well. はい、まああの去年ですね、 F2 で走ってた時に、まあ、ルノーがあの絶対あれスーパーフォーミュラ行くといいよ行くといいよとずっと進めてくれていて、結構プッシュしてたんですよね、あの行けるように、あの、まあ、ちょっと努力してもくれたし、なんであの、まあ、シーズンこう終盤ですね、昨年のまあ、きっとスーパーフォーミュラに行くんかなという、もう僕もほとんど確信していたんです。その時も、あ、牧野さんももしかしてっていう風にね、あのもう気づいたんで、まあ嬉しいなと思ったし、まあ、僕自身がスーパーフォーミュラにとても走りたかったので、まあ、それがあのちゃんと叶ったということは非常に嬉しいの。もうあとは本当にこれから結果が出すということが、まあ、次の課題であって、これがすごく重要なので、まあ、できるだけ、はい、結果を出したいと思います。皆さんに見せたいですね。もうね、本当スーパーフォーミュラにウェルカムですよね。ね、もう F2 見てる時からこう女子はねイケメンだなって思ってて、スーパーフォーミュラ来てくれて、あ、目の保養になっております。はい、俺は名前変えたらなれますかね。そう何にします？アルテム・マルケロフでしょ、うん、ちょっともじれるかな。マーキノ・タダケロフ、マーキノ・タダケロフなれるかな。マーキノ・タダケロフぐらいでいったらモテますかね。モテますかね。名前の問題じゃないかな。ちょっとは2拍手、2拍手です。2拍手ちょっとダメみたい。やめます。牧野忠介でいきましょう。そのままいきます。はい、はい、まあ、ちょっとね、せっかく昨年、まあ、同じチームで戦っていたんで、まあ、きっと2人のお互いのことはよく知ってるんじゃないかなと、ちょっとお互いの自己紹介してみてもらいたいなって思うんですけど、牧野選手はマルケロフ選手を、マルケロ選手は牧野選手をどんな性格で、まあ、どんなレースをする人なのかとか。 He's really learning quick and he's really aggressive in driving like I saw in the Monza,
he's keeping quite nice pace in the race, and so I mean he's a good guy. One more. And I'm really impressed of him in driving and results in Japan. So he's really quick driver. そう、あの本当にね、すぐ何でもあの早く覚えられるタイプですね。あのすぐ習得できるようなすごい頭の回転の速い人で、非常にいい、いいやつだというふうに思っているし、もう彼はね、モンザですとか走ってるスピードを見てパフォーマンスには本当に感心したと思いますし、いいやつだと思うのね。でプラス日本で走ってるのを見てやっぱかっこいいなと思いますね、うん。ベタ褒めじゃないですか。なんか仕込みました？もちろん裏で払ってるんで僕はい、反対ですね。そうですね、あの初めて会ってなんかちょっと最初怖かったんですよ。でも話してたらすごい優しくて、聞いたら教えてくれるし、でまあ、なんせレースがもうすごいアグレッシブなんで、なんか一緒にレースやっててもなんかすげえなと思うぐらいアグレッシブだったんで、まあ本当にそこはすごいなと思いますし、あと僕の知ってる中で誰よりもサーキットから帰るのが早いです、本当に。あの普通の時もあのだいたい金曜日に公式練習と予選があるんですけど、予選終わって多分10分ぐらい経たないうちにもう帰ってるんで、あれあれみたいな、はいはい、帰っちゃったみたいな、気づいたらいないみたいな、はい、もう気づいたらいないってことはよくありました、ね、それは多分今まであった中でナンバーワンだと思います。え、その通りだって言ってますよ。 That's true って言って、そうそうそう、 I'm trying to live as fast as possible here but the talk shows and something like that is waiting for me for a long time。まあね、今日もう実は早く帰りたかったんだけど、やっぱ特徴があるから皆さんに会えるっていうのでちょっと今我慢してたんですよ。すいません、ありがとうございます。まあじゃあね、ぜひね、あのマルケロス選手に写真とか